ちは、日本学術書道会の田村喜山です。今日も担当者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説文を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の前後は雪月花です。雪と月と花、四季の中の自然美の総称です。無門館第19則に、仏道は病状普遍の心にあることを樹によって次のように示しています。春は百花あり、秋に月あり、夏に涼風あり、冬に雪あり。もし漢字の神道に隠ることなくんば、すなわちこれ人間の工事説。四季の風情も仏の世界の露呈であり、つまらぬことに心をとどめなければ、人の世も一瞬一瞬が輝き出す。季節の変化の裏に貫かれている普遍の真理に気づかなければ、この境地には至らない。なお、雪月花に勧誘すの句は、四季によって移り変わる自然の中にのんびりと遊ぶこと、また無心に行じる湯気三昧のこととも解される道元禅師の、春は花、夏ほととぎす、秋は月、冬雪さえて涼しかりけるの歌でも知られる。だから雪月花を書いています。最後までご覧いただきありがとうございました。